Kamusta? Maya です。お久しぶりです。Kamusta po kayong lahat? Genki deshita ka? Maligayang bagong taon po sa inyong lahat. 私は小学校の先生になってから自分の自由時間が減ったので、フィリピン語のレッスンがなかなか作れなくて、このチャンネルに戻れなかったんです。すみませんでした。でも、5月にフィリピンに帰るので、できれば毎週このチャンネルに来るようにします私は皆さんからマヤはなんでフィリピンに帰るんですかっていう質問をたくさん受けたんですけど、本当の理由を言うと、私のお母さんは1回2019年の夏、そして去年の3月に脳卒になったんです。最初の時は私のお母さんの体にあまり影響がなくて、退院したら普通の生活に戻れたので帰ろうとは思わなかったんですですが、去年の脳卒中2回目の時は私のお母さんの体にかなり影響があって心配で帰ることにしました。で、私のお母さんは今53歳なんですけど、もう自分一人で歩けなくなって、そして性格が子供っぽくなったんです。子供っぽい性格に戻ったんです。だからまるで私の前のお母さんじゃなくなったんです。なので私はフィリピンに帰ることにしました。さて、今日のレッスンはこちらです。ピナカです。このレッスンはリクエストレッスンです。前はこのレッスンを教えたことがあるんですけど、その時は疑問文の作り方、そしてその答えの作り方を教えていなかったと思うので、もう一回今日教えたいなと思っています。では始めましょうまずは文の作り方に入る前に、いつもの通り声から始めたいと思います。まずは形容詞です。はい、マサヤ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 。マサヤというのは嬉しいってことです。幸せですね。はい、次はマルンコット、マルンコット、マルンコット、マルンコット。意味は悲しい、寂しいです。はい、次は味ですね。またミス、またミス、またミス。またミスというのは甘いということです。sweet ですね。2番目はマアラット、マアラット、マアラット。マアラットというのはしょっぱいです。しょっぱいです。Okay? Salty. Third, マアシム、マアシム、マアシム。こちらは C って書いたんですけど、どっちを書いた方がいいのかが分からなくて2つ書いたんですね。でもフィリピン語で発音するとこちらの方が近いです。C じゃなくて C です。マアシム、マアシム。マアシムというのは sour のことですね。酸っぱいです。いいですか？マアシム。で、4番目。マパイト、マパイト、マパイト。こちらはとになってるんですけど、おの発音をせずにマパイト、マパイトだけ発音します。いいですか？マパイトは苦いということです。bitter。はい、次はマラピット、マラピット、マラピット、マラピット。こちらもとになってるんですけど、おの発音をしません。だからこれはマラピット、マラピットです。はい、次はマラヨ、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 マラヨ。いいですか？マラピットというのは近いということです。マラヨはその反対、遠いのことです。いいですか？はい、皆さん多分これは知ってると思いますはい、マガンダ、マガンダ、マガンダ。マガンダっていうのは美しい、綺麗っていうことですね。次はキュット、キュット、キュット。こちらは英語のキュットから来た言葉です。借りた言葉です。キュット、
です。いいですか？おを発音しません。キュッです。で、最後はマラミグ、マラミグ、マラミグ、マラミグ。マラミグというのは冷たいまたは寒いです。で、最後、マイニ、マイニ。こちらも天気、温度または物に使える暑いのことです。いいですか？暑いです。マイニ、マイニ。次はこちらです。疑問文に使える言葉です。何、何っていうのはあのいいですか？あのです。誰っていうのはsino、sino。これも C なんですね。すに小さい sino です。sino。どれというのはalin、alin、alin。ここは L なので L の発音をしっかりしてください。ラララ、リンです。alin、alin ですか？あの、sino、alin。何、誰、どれ。次はsaan、saan、saan。このんは何ですかのんです。何ですかのんです。カバンのんじゃないですよ。何ですかのんです。だからこちらはsaanになります。いいですか？止めてください。saan、saanじゃなくてsaanです。口を閉じます。はい、次はいつ、いつ、いつっていうのは回覧、回覧、回覧です。ここのんもここのんと同じです。回覧です。いいですか？で、話し言葉。話すときによく使うのがこちらです。ケーラン、ケーラン、ケーラン。でも書くときはこちらです。回覧、回覧です。いつって意味です。いいですか？はい、もう一回発音しましょう。あの、sino、sino、alin、alin、saan、saan、kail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 anです。最後にこちらを教えさせていただきます。はい、形容詞プラス名詞。形容詞と名詞のつなぎ方です。いいですか？最初は形容詞。またミス、またミス。またミスっていうのは甘いっていうことですね。またミスです。で、名詞はパッガイン、パッガイン。パッガインというのは食べ物です。いいですか？パッガインです。食べ物です。形容詞と名詞はどうやってつなげるかというと、こうです。形容詞の最後の文字を見てください。こちらの文字は子音ですね。あいうえおのほじゃなくて子音ですね。子音の時はなが間に必要です。いいですか？またミス。ここは空白。な、空白。パッガインです。いいですか？またミス。な、パッガイン。またミス。な、パッガイン。C の時はなです。はい。次はこちらです。形容詞はまさや、まさや、まさや。嬉しいってことですね。で、名詞はあらう、あらう。あらうというのは日、一日または day のことです。英語では。いいですか？まさやの最後の文字を見てください。あですね。あは母音です。母音の時は N と G をつなげます。いいですか？こちらはまさやからまさやんになります。カバンのんと同じ発音です。まさやんあらお。まさやんあらお。嬉しい一日。いいですか？幸せな日。いいですか？まさやんあらお。母音の時は NG をつなげてください。はい、次は疑問文を作りましょう。いいですか？
このパターンを覚えたらすぐに簡単に文を作ることができます。いいですか？例えば読みましょう。はい。ang pinaka形容詞なまたはng名詞。いいですか？ang pinaka ここは形容詞なかng名詞。こちらはsinoでもいいし、kailanでもいいし、alinでもいいです。何でもいいです。使いたいものにしてください。はい、では最初の例文はこちらです。Sino ang pinakamagandang bata です。Sino ang pinakamagandang bata です。最初使ったのは Sino ですね。Sino っていうのは誰のことです。誰。ang pinaka はセットとして覚えてください。いいですか？ang pinaka っていうのは一番っていうことです。英語だと the most と同じです。いいですか？で、その次はmagandaですね。maganda っていうのは綺麗です。ang pinakamaganda は一番綺麗ですね。で、maganda の後はバタがあります。バタは名詞です。子供っていう意味です。Sino ang pinakamagandang bata? このまま日本語で言うと、誰が一番綺麗な子供ですかになります。ただし質問の仕方に変えると、一番綺麗な子供は誰ですかになります。いいですか？とっても簡単ですね。Sino ang pinakamagandang bata? はい、一番綺麗な子供は誰ですか？これの答え方は2つあります。こちら。1つ目。Ang pinakamagandang bata ay si Ana. Ang pinakamagandang bata ay si Ana です。一番きれいな子供は愛は和として考えてください。si Ana です。si が入ってますね。なぜかというと人の名前だからです。si Ana です。一番きれいな子供は子はアナです。はい、これが一つ目です。二つ目はこちらです。このパターンを使うのでこれを覚えていてください。はい。Si Ana ang pinakamagandang bata. いいですか？ Si Ana ang pinakamagandang bata。答え方はどちらも正しいです。でも今日はこれを勉強します。Si Ana ang pinakamagandang bata。アナが一番きれいな子です。こちらの方がわかりやすいでしょ？次はkailanを使いましょう。kailanっていうのはいつってことですね。kailan ang pinakamasayang araw sa Pilipinas。さピリピナス。ピリピナスっていうのはフィリピンのことです。さはでです。フィリピンでですか？kailanはいつです。ang pinakaは一番です。masayaは嬉しいですね。arawは一日日ですね。さはでフィリピナス。さピリピナスはフィリピンでいいですか？はい。kailan ang pinakamasayang araw sa Pilipinas は日本語で言うとフィリピンで一番嬉しい幸せな日はいつですかになります。いいですか？わかりますか？この文の作り方、単語の並び方。はい、答えはこれです。さパスコ。さパスコ。パスコというのはクリスマスです。で、先ほどケーランを聞かれたので、さをつけました。いいですか？さパスコ。さパスコ。クリスマスだよ。クリスマスが一番嬉しいんです。いいですか？さパスコ。ang pinakamasayang araw sa Pilipinas。はい。クリスマスの時が一番
幸せな日です。どこですか？フィリピンで。フィリピンでクリスマスが一番幸せな日です。Sa Pasko ang pinaka masayang araw sa Pilipinas です。いいですか？次です。あのを使って質問しましょう。ang pinaka malamig na inumin dyan。dyan っていうのはそこってことです。そこ。ang pinaka malamig na inumin dyan のは日本語で言うとそこにある一番冷たい飲み物は何ですかっていう意味です。いいですか？ang pinaka malamig na inumin dyan です。これはじゃんです。ディアンでもいいですよ。でもじゃんの方が発音しやすいんじゃないですか？はい、答えはこちらです。ang tubig ang pinakamalamig na inumin dito。tubig っていうのはお水です。お水が一番冷たい飲み物です。ここにあるお水が一番冷たい飲み物ですになります。もう一回発音します。ang tubig ang pinaka malamig na inumin dito。ang tubig ang pinaka malamig na inumin dito です。はい、最後はありんを使いましょう。ありんっていうのはどちら、どれってことですね。ありんang pinaka maasim na pagkain ですか？ピナカマアシムっていうのは一番酸っぱいです。はい、酸っぱいですか？マアシム、サワーのことなので酸っぱいですね。酸っぱいっていう言葉忘れました。はい、いいですか？Alin ang pinakamaasim na pagkain？ピナカマアシム、一番酸っぱいpagkain、食べ物はアリンだからどれですかになります。どんな食べ物が私の前にあってどっちが一番酸っぱいですかっていう質問です。Alin ang pinaka maasim na pagkain？一番酸っぱい食べ物はどれですかってことです。Ang sinigang ang pinaka maasim na pagkain。シニガン知ってますか？ここに写真を貼ります。シニガンは酸っぱいですね。タイのトムヤムクンと同じ味です。似てます。似てるかというとも大体同じなんですけどね。はい、でも食べ物を酸っぱくするために使う材料は違うんですね。フィリピンではサンパロを使ってます。サンパロって日本語でわからないんですけど。はい、写真です。いいですか？ Ang sinigang ang pinaka maasim na pagkain。シニガンが一番酸っぱい食べ物です。いいですか？シニガンが一番酸っぱい食べ物です。Ang sinigang ang pinaka maasim na pagkainです。いいですか？はい、では今日のレッスンはこれで終わります。質問とかわからないこととかがあればぜひ下のコメントの方に書いてください。ではまた次のレッスンで会いましょう。バイバイ。